はいどうも、鬼殺しのピタソンのケベとタムちゃんです。イエーイ。ということで、まあ、今回の企画ケベから説明してもらうんですけど、今回の企画は1週間企画第2弾、はい、1週間ジャニーズ生活よいしょ。フィンランド。ということで、どういう企画か説明しますと、はい、SixTONESとSnowManっていうグループあるじゃないですか、はい、まあ、僕たちは全然ジャニーズのこと知らないんですけど、ね、その2つのグループ、僕が SixTONESたまちゃんがSnowManを1週間聴き続けたら、果たしてジャニオタになれるのかっていう検証を1週間でやっていきます。まあ僕たち知らないんですけど、まあ1週間後だったら多分こんな鉢巻き巻いてますよ、うん、俺あの日の丸つけてね、うん、やってると思うんで、まあ、1週間どれぐらいジャニオタになれるか、はい、やっていきたいと思います。それでは行きましょう。およし。はい、ということでSixTONES生活1日目なんですけど、今日はイミテーションレインっていうなんか曲を聴いて、あと何曲か聴いたんですけど、なんかまあまだまだ全然わかんないんで、明日も引き続き聴いていきたいと思います。はい、ということでSixTONES生活2日目です。まあ、今日はなんかSixTONESの YouTube の公式チャンネルがあって、それをまあちょっと見てたのと、あと曲も普通に聴いてたんですけど、まだなんかメンバーの名前とか全然覚えれてなくて、曲名も覚えれてないんで、まあ引き続き明日も聴いていきたいと思います。あ、変でそう、出た。作業とかしててもあんま面白くないんで、まあ喋ります。ケベにどこ使ってもらえるのかわからないですけどね。今回のお題は、僕の好きな音楽について語りたいと思います。ここに CD あるんですけどね。はい、ということで3日目です。今日もずっと曲聴いてたんですけど、まあなんかあんまり曲にハマる感じじゃなかったんですけど、なんかまあ名前をちょこちょこ覚え出してきて、松村北斗くんがちょっとかっこいいなって思いました。なんか他のメンバーの人はまだあんま名前覚えてなくて、まあこれから覚えていきたいと思います。はい、今から深めていきたいと思います。はい、はい、ということでSixTONES生活4日目です。今日もまあずっといろいろ曲は聴いてるんですけど、ナビゲーターを最近ずっと聴いてて、まだ他もなんか曲名とか覚えてないんですけど、ナビゲーターだけは今日の1日で何回か聴いて、ナビゲーターかっこいいなと思ったぐらいですかね。多分そんなに機能と変化はありませんでした。はい、ということでまあ木曜日も撮っていきたいと思うんですけど、まあ、今回のトークテーマはまあ YouTuber の話をしたいと思います。5日目です。今日も曲を聴いたりなんかしてたんですけど、SixTONESの YouTube チャンネルでなんか東京ドライブっていう動画があって、それ何本か見てて、まあ、徐々にメンバーの名前とか覚えれてきたなって感じでした。今日はということで、明日も引き続きやっていきたいと思います。はい、ということで、まあ、やっていきたいと思います。金曜日ですね。金曜日っすよ。今日は僕が好きなゲームの話をしたいと思います。はい、ということで6日目です。今日もまあずっと曲とか聴いてたんですけど、ジャポニカスタイル のミュージックビデオを見て、結構ミュージックビデオとかかっこよくて、まだハマってはないですけど、ジャポニカスタイルのミュージックビデオかっこいいなって思いました。はい、ということで土曜日の分始まりました。ラジオということで一応そのまま聴きます。はい、ということで最終日になりました。今日もまあ移動中とか結構曲も聴いてて、曲名とかまあ大体覚えてきて、自分は一番イミテーションレインが好きかなっていう感じでした。まだメンバーの名前とかは全然覚えれてないんですけど、まあ、こんな感じで1週間生活終わりたいと思います。ということでやっていきたいと思います。キラジオということで、キラジオって言ってもとるけども、はい、本名ですと。くしゃみはないんですけど、そのくしゃみが出そうでムズムズする時あるじゃないですか。ムズムズする時にくしゃみはパーンするんですよ。太陽見てね。それで気持ちいいっすよ。結果発表まだはい、ということで、まあ7日間終わったんですけど、はい、まあそうっすね。まあ、ちゃんどうやった？俺は、全然ケビはどうした？
いや、まあ、曲名は覚えるし、うん、メンバーの名前もちょっとは覚えるけど、うん、1週間ではジャニオタにはならなかったの、はい、この1週間生活が終わって聞くかって言われたらまたそれは別の話やなみたいな感じかな、うん、まあ結局、まあ、言えるんはもう自分がハマるやつはもう勝手にハマるんでね、うん、俺らは強制的にそれに入るから、うん、ちょっと難しかったな難しかったあ、まあ、ということで、まあ、1週間生活ハマらないっていうことでしたけど、うん、まあ、また多分第3弾第4弾出ると思うんで、はい、その時はみんなよろしくお願いします。お願いします。じゃあバイバイ。バイバイ。